呪術廻戦ファントムパレード。呪力、呪いとは感情から生まれる。そして感情には抱いたものの記憶が宿る。それがここを支配する最も重要な原則。これからあなたが体験するのは、いつかどこかの誰かの記憶。この星のために。マヒト、私は今戦いを楽しんでいます。大丈夫かブラザー。もう満タイ。よし、退屈させるなよ。ラー邪魔だ。よし、俺を楽しませろ。まとめてかかってこい。そこです。そろそろ仕留めきれねえ。だが頭を潰せばゲームセットだ。さあ勝利を始めようか。いける。いつでもいけるぞ。世界は今、両面宿儺の受肉を発端とした動乱の中にあります。故にこの場所にも、宿儺の器にまつわる記憶が多く集まる。そして、あまたの記憶が混ざり合うことで、存在しないはずだった記憶が生まれる。急いでください、イタドリ君。任務に遅れたら先生に怒られますよ。福岡のやつは几帳面だな。約束の時間までまだ余裕あるのに。こいつらしつこいわね。数が多すぎるわよ。まるで後ろ。コッパが、わしも甘く見られたものだな。伏黒君、我々の役割はあくまで時間稼ぎですが、相手は特級。最初から全力で行きましょう。分かっていますよ。不健康。僕が吹き飛ばして全て解決
だったらよかったんだけどね。今回はそういうわけにもいかない。そこで君の出番ってわけ。手順書に選ばれたことは幸か不幸か、この目でしっかり観察させてもらうとするよ。ここは幻影の呪霊の聖徳領域、あまたの記憶が集積される場所。まずはスクナの器にまつわる記憶を収集するといいでしょう。そうすればいつかあなたがここへ来た理由も見えてくる。記憶は時に物語であり、あなたに牙を剥く敵でもある。記憶の収集は容易ではないでしょう。ですが、恐れる必要はありません。あなたには戦うための力が与えられている。あなたが呼びかければ彼らは答えてくれる。呪力から記憶を読み取り再現することで、術師や呪霊の幻を刺激する術式、名をファントムパレード。後悔はしたくない。少しでも多くの善人が平等を享受できるように。俺かけられるわ。私が私であるためだもの。決まってこうぜ。
おはよう。今の君はどっちなのかな？ほんと、トシコ。五条悟、呪術高専で一年を担当してる。呪術伏黒。そうだ、先輩たちは拘束してるから無理に動かない方がいい。それにね、人の心配してる場合じゃないよ。虎杖悠仁、君の秘匿死刑が決定した。ないですよ。え？百葉箱空っぽです。マジで？ウケるね。夜のお散歩かな。ぶん殴りますよ。そんなところに特級呪物入れるとか、ほんと上もバカだよね。でもまあ、それ取り戻すまで帰ってきちゃダメだから。今度マジで殴ろう。ユージ、最後に言っておくことがある。お前の両親のことだが。興味ねえし。お前の両親のことだが。だから興味ねえって。じいちゃんさ、死ぬ前にカッコつけようとすんのやめてくんない？男はな、カッコつけて死にてんだよ。空気読めクソマコが。つうか部活はどうしたよ。こんな消毒くせえところでサボってんじゃねえ。うるせえな。オカルト研究会は5時前に終わんの。俺だって暇じゃなきゃいちいち見舞いなんて来ねえよ。ゆとりがよ。ユージ。うん。お前は強いから人を助けろ。手の届く範囲でいい。救えるやつは救っとけ。迷ってもいい。感謝されなくても気にするな。とにかく一人でも多く助けてやれ。お前は大勢に囲まれて死ね。俺みたいになるなよ。じいちゃん？はい、ナースステーションです。どうされました？虎杖さん？じいちゃん、死にました。虎杖悠仁だな。誰？夢中なんすけど。呪術高専の伏黒だ。悪いがあまり時間がない。お前が持ってる呪物はとても危険なものだ。今すぐこっちに渡せ。呪物？この箱だ。持ってるだろ。ああ、はいはい、拾ったわ。俺は別にいいけどさ、オカ研の先輩らが気に入ってんだよね。危険ってどういうことよ？日本国内の怪死者、行方不明者は年平均1万人を超える。そのほとんどが人間から流れ出た負の感情、呪いによる被害だ。呪い？お前が信じるかどうかはどうでもいい。それが事実だ。続けるぞ。特に学校や病院には膨大な怨念が溜まりやすい。心酸、後悔、自辱、人間の負の感情が呪いの源になる。だから多くの学校などに魔除けとしての呪物を置いた。お前が持っているのもそれだ。より邪悪な呪物を置くことで他の呪いを寄せつけない激毒。魔除けとは名ばかりの悪臭だ。年月とともに封印が緩み、今や呪いを招き超えさせる餌に転じた。お前が持っているのは特級に分類される危険なものだ。人死にが出ないうちに渡せ。
いやだから俺は別にいいんだけどさ、中身持ってねえよ。俺が持ってるのは箱だけ。俺空っぽだろ。空？俺が追ってきたのは箱にこびりついた磁力の残影。中身はどこだ？だからおかけんの先輩が持ってるって。確か今晩学校であれのお札剥がすって。もしかしてヤバい？ヤバいなんてもんじゃない。そいつ死ぬぞ。お札ってそんな簡単に取れんの？呪力のない人間にはまず無理だ、普通はな。今回のは中のものが強すぎる。封印も年代もの、紙切れ同然だ。でもな、呪いなんていまいちピンとこねえや。呪いなんて。でもなんだ、学校から来るこのプレッシャーは。お前はここにいろ。待てよ、俺も行く。やばいんだろ。二月かそこらの付き合いだけど友達なんだ、ほっとけねえよ。ここにいろ。邪魔だ。